がございませんようお支度をお願い申し上げます。車でお越しのお客様は本線が着岸してからエンジンを始動し、係員の誘導により発進してください。また一般のお客様は係員が誘導いたしますので、しばらくの間客室または UFO 甲板でお待ちください。なお、お降りの際はお足元、お手回り品詞は十分ご注意ください。本日は南海郵船フェリー並びに売船うどんコーナーをご利用くださいまして誠にありがとうございました。またのご乗船をお